おはようございます、田山です。私は今成田空港に来ています。今回はですね、ここ成田空港から国内線です。ピーチを使ってですね、新千歳に向かいます。北海道札幌に向かいます。今回の動画、札幌の一泊の旅行の動画となっております。札幌のグルメとかやっていきたいと思いますので、そちらの方もお楽しみに最後までご覧ください。はい、それじゃあですね、成田空港ピーチのチェックインですね。スマホの QR コードでやりたいと思います。はい、機械で QR コードをかざすだけですね。でもう LCC に来るときは荷物預けないで行きましょう。こんな風に混んでますからね。そしたらですね、そこで手荷物の重さ測ってね、上に進んでいきましょう。チェックインの方です。検査も終わって搭乗口の方に来ました。7時10分発の札幌行きですね。ピーチの563便、これで新千歳まで向かいます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、搭乗ゲート通過しました。飛行機まではバスですね。バス搭乗です。じゃあバスで飛行機の方搭乗します。はい、はい、着席しました。シートはですね、拳1個ですね。はい、まあ、それでもそんなに圧迫感は感じないですね。搭乗機材はエアバス A320-200 の CEO の方ですね。離陸後1時間と30分を予定しております。近くまたは翼の上で膨らませてください。安全のしおりが座席ポケットにありWi-Fi というか、ピーチのこういった、まあ、サービスがいろいろ見れるみたいですね。で、交通チケット見ると、ここね、札幌市内までのバスが大人片道1100円とかあります。機内食もこういうふうにあるようです。それと、グッズ販売は結構いろんなものあるんですね。こういうふうに動画も見れるみたいです。あとはここでもフライトマップですね。今ちょうど仙台と山形の間ぐらいです。この先着陸するまで携帯電話などの電子機器類は電波を発しない設定のままでご使用ください。消えるまでシートベルトを締めたままでお待ちください。ありがとうございました。はい、ではですね、1時間ちょっとのフライトで札幌新千歳空港に到着しました。で、今回ピーチ使ったんですけれども、料金がですね7090円かな。1週間前に予約したんですよね。直前だったんでピーチにしたんですけども、いや、そのこのぐらいの金額で片道飛べるんならいいですね。はい、それじゃあですね、今回は札幌の、まあ、ちょっとね一泊だけなんですけど、観光とグルメ、そちらを楽しんでいきたいと思います。それじゃあですね、バス使いましょうか。バスでまず札幌駅の方まで行きたいと思います。結構ね、空港内修学旅行の学生さんかな、生徒さん結構いますね。もうね、北海道札幌も今気温が
今10度ですね、新千歳10度なんですけども、だいぶ寒くなってきましたね。やっぱりなんかそろそろ初雪なんていう感じらしいですけどね。今ですね、高速が一部通行止めになってるみたいなんで、やっぱり電車で行きます。電車で札幌駅まで向かいたいと思います。快速エアポート93号札幌行きです。はい、札幌駅到着です。40分かな、40分ちょっとで到着ですね。はい、こちらは北大ですね、北海道大学の中をちょっと散歩していきたいと思います。はい、ちょうど季節がいいかなと思って、北大の紅葉ですね、イチョウの、イチョウ並木の紅葉を見に来てみました。はい、なかなか紅葉にちょうどいい時期に来れましたね。10月の最終日ですけれども、こんな感じです。はい、くらいの有名ですよね、プラ並木です。はい、ポプラ並木の中央がですね、ちょっとチェーンが張ってあるんで入れないんですけども、こういうふうに横からまたね見ることができます。こっちにあのね、紅葉の進んでる木々が見れますね。でもね、紅葉のいい時に来れましたね。こんな感じでもうぼちぼちお昼が近くなってきました。お昼ご飯を食べに、またね、市内というかすすきのの方に行きますかね。はい、すすきのまで向かう途中ですが、北海道庁ですね、ちょっと庭園が綺麗そうだったので寄ってみます。道庁の建物の今工事中ですね。こちらも紅葉がね、すごくいい感じですよ。公園です。正面にはですね、テレビ塔も見えてますね。こちらもかなりいい感じで紅葉がピークというかですね、いい色づきですね。はい、もう11月になろうかっていうあたりですけども、比較的気温は高いですね。14度です。富士表示から1本北にあります、スープカレートレジャーさんだったかな、ガラクさん、有名店のガラクさんとの姉妹店みたいですね。じゃあここちょっと入っていきたいと思います。はい、そしたらですね、まずこういった順番で選ぶようですね、まあ、この中から選んで、あとスープの種類ですね、それと辛さ、あとライスの量ですね、あとはトッピング、そして平日は平日ランチサービスですね。このこれが1本無料らしいです。ドリンクも100円引きですね。はい、じゃあこの中から選んでいきたいと思います。スープカレーの種類はこんな感じですね。ちょっとね、チキンと迷ったんですが、今回選んだのはハンバーグ、こちらを選びました。でスープがオリジナルで、ちょっとねちょい辛にしましたね。でライス普通で、あとごぼうトッピングでね、ラッシーもちょっと頼んでみました。はい、それじゃあできるものを、できるのをちょっと待ちましょう。オリジナルのラッシュ、いただきます。
スープカレーのプレジャーさんですね。で、ですね、全国旅行支援のですね、北海道応援クーポンを使えますね。まあ、ただ私まだホテルにチェックインしてなくて、そういったクーポンの情報が何もないのでちょっと使えませんでしたけども、ペイペイもカードもね使いました。はい、とても美味しかったですね。ちょっとね、ガラクさんは行ったことないんですけど、いつもね並んでて、ガラクさんのは行けてないんですけども、なんか姉妹店ということらしいですね。とても美味しかったです。はい、じゃあちょっとね、たぬき工事の方に行ってみたいと思います。はい、今たぬき工事ですね、こういったアーケードの商店街を歩いてるわけなんですけども、今日のホテルはですね、これをずっと行ったところみたいです。ちょっとね、初めて行くホテルなので、どんな感じなのか楽しみですね。はい、たぬき工事をまっすぐ西に来ました。プリンスよりも手前ですけれども、こちらですね、グランベルホテル札幌だった。はい、こちらちょっとチェックイン行ってみたいと思います。はい、チェックインしました。お部屋は1108ですね。1108、じゃあ入ります。これか。はい、お部屋の方に入りました。はい、それではチェックインの方が済みました。11階の部屋ですね。今回札幌一泊の滞在はですね、札幌グランベルホテルということで、結構新しいホテルなんですね。すごく、はい、じゃあ入って右側がですね、トイレとシャワーブース、そして洗面台になっています。シャワーブースの方がですね、こんな感じです。これもすごく新しい感じがしますね。ハンドシャワーのみですけれども、シャンプー、コンディショナー、ボディソープとあります。で、こちら洗面台の方にもこのようにコップとハンドウォッシュか、それとブラシ、ヒゲ剃りとシェービングクリーム、歯ブラシが2本、こういった感じになっています。下にはドライヤーもありますね。はい、ではこちらは、消臭のスプレーと、こっちになんか棚のようになってますね。コップと、これがマグカップか、それとコーヒーとかの、クリームですね、それとポットがあります。これは、これセキュリティボックスか。ここ薄いやつですね。電話があるな。これは何だろう、メモかなんかかなですね。で、その一番下が冷蔵庫、特に今のところ何も入ってないですね。で、こちらがですね、ベッド、今回はなんかツインルーム、お部屋お任せプランみたいな、そんな感じで、撮ったんですけども、こんなお部屋になってますね。で、こちらはテレビと、でベッドサイドにですね、コンセントはここか、上ですね。こんな感じでコンセントと、おっと今静電気か、コンセントと USB とそれぞれありますね。はい、こんな感じです。はい、でこちらにはですね、お水が2本ありますね、ここに。それと丸テーブルと、まあ、ちっちゃなソファーというかですね、あと丸椅子がある感じで、窓からはこういった感じです。すすきのの観覧車が微妙に見えたりしますね。それでですね、今回、こちらがですね、確か元はですね、元のお値段は お部屋お任せのプランで7000円をちょっと超えるぐらいですね。で、それで会員登録をすると500円割引で6800円だったかな。で、そこから全国旅行支援の北海道版、これをそれを利用しまして、40% 引きになって4180円ぐらいですね。さらにこの北海道応援クーポンというものが、1000円のものが3枚平日ですのでいただけました。まあ、明日まで、使用期限は明日までなんですけれども、ただですね、このクーポン、この宿泊代に充てることはちょっとできませんでした。できないというふうに言われてしまいましたので、今日の夜ですね、まあ明日の朝も含めて何か食事をしたり、まあ、ドラッグストアとかコンビニも使えるみたいなので、その辺で買い物とかができればなというふうに思っております。ちょっと初めて泊まるホテルだったんですけれども、たぬき工事をですね、まっすぐに西に来て、アーケードが切れたちょっと先ぐらいですね、ちょうど真下にですね、見えないですけども、セブンイレブンが真横にあるので、かなり便利な場所なんではないかなというふうに感じます。はい、それではですね、ここで一泊お世話になります。札幌グランベルホテルのお部屋紹介です。以上です。どうもありがとうございました。はい、時刻は夜の7時19時になりました。ちょっと夕飯を食べに行きたいと思います。はい、ですね、夕飯はジンギスカンに来ました。たぬき工事からちょっと入ったひげの牛さんというところですね。こちらでメニューをですね、こういうふうに QR を読むみたいですね。そしてちょっとね、注文していきましょう。で、
このお店のいいところ、こういう風にね、お一人様限定プランって少ない量でね、少ない値段で食べることができますので、注文していきたいと思います。はい、注文しました。まず網焼きの炭とジンギスカン鍋ですね。こんな感じで来てます。はい、今回の夕飯はこれですね。ひげの牛さん、たぬき工事から、はい、ちょっと行ったところに2店舗あります。こちら冷たい、今回ですねコーン茶を頼みました。いただきます。美味しい。はい、それじゃあですね、野菜入れていきましょう。多分やり方はこれでやってたと思います。この玉ねぎをこの周りで焼いてくださいということですね。これが塩ラムで、アイスランドラムがどっちだっけな、で、あとラム肩ロースですね。それじゃあちょっとやってみます。こっちが網焼きですね。で、あとはいただきます。こちらがですね、わさびご飯の醤で、この醤油をかけて、回しかけていただきます。あ、うまい、わさびがかなり、かなり効いてる。あ、辛い。あ、でもすごいさっぱりしててうまい。はい、これがラムの塩タンですね。これがもう、これ一皿で1000円しますけども、これがうまいんですよね。これ網焼きでいただいていきます。はい、塩ラムタンですね。すごいコリコリっとしててね、すごく好きなんです。美味しいんですよ。あ、うまい。はい、こちらですね、ジンギスカンひげの牛さん、そこがたぬき工事なんですよね。そのすぐ近くになります。こちらいつも、お世話になってるジンギスカン屋さん、すごく美味しいです。一人でもね、入りやすいので、一人用のメニューもあるので非常に助かります。これですね、ひげの牛さん、ぜひぜひここのね、最後食べましたけど、塩ラムタンか、ラムタンですね。これが本当に美味しいので、ぜひもし来たら食べてみてください。いろんな格好の人がいるなと思ってたら、今日10月31日ですね、ハロウィンでした。はい、おはようございます。はい、ですね、もうチェックアウトをしてホテルを出ます。はい、グランベルホテル札幌さん、すごく綺麗ですね。快適でしたね。実は大浴場もありました。ちょっとね、大浴場はさすがにちょっと取れなかったんですけれども、こんな感じですね。はい、もう昨日はね、ちょっと寝てしまって、さっきお風呂入って、それでもすぐ出てきた感じですね。時刻はもう7時をちょっと回ったあたり。これからもうですね、バスで空港に向かいます。本当にまあね、今回も一泊でちょっと短い札幌滞在ですけどね、そんな感じでちょっとまた空港に行きたいと思います。はい、ということで時刻がですね8時半ですね。バスで1時間ちょっとで、新千歳空港の方に到着いたしました。ですね、今回、全国割ですね、北海道ラブ割ということで利用させてもらって、この動画本当は昨日の夜撮ろうと思ってたんですけど、ちょっと寝ちゃってたんでね、もう今空港で撮ってますけれども、ですね、元の宿泊料金が6867円で、ですね、40% オフになって、それが4121円になりました。それで、夕飯のジンギスカンで使いましたけど、3000円分の、クーポンがもらえるといった、そういった感じになってますね。全国旅行支援、基本的にはこういった 40% ないし5000円の、ホテル代の割引、そして3000円の、平日であれば3000円のクーポンというのが基本的な形になっています。各都道府県によってなんか微妙に違いはね、予約の仕方がちょっとね、それぞれ違うみたいです。北海道なんかはそれぞれの宿泊施設にね、予約、今回なんかはホテルで直で予約して、それで割引を受けるような形でしたね。
まあ、ステイナビを使って予約するところもあるみたいですので、その辺はちょっとね各自で、全国旅行支援で都道府県名を入れるとやり方がね詳しく出てくるんじゃないかなというふうに思います。はい、それではですね、今回の動画はこのあたりで失礼させていただきたいと思います。次の動画はですね、ここ札幌から東京に帰るのではなくてですね、名古屋セントレアに向かいます。でセントレアから先はですねちょっとね三重の方に行きたいと思ってますので、次の動画はこの、札幌新千歳からセントレアまで行きます。しかも直行便ではありません。その辺のちょっとお楽しみにしていただければと思います。はい、今回も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ツイッター、インスタグラムもやっておりますのでフォローとチェックをお願いいたします。この動画に対するコメント、高評価いただきますと大変励みになります。それではまた次の動画、次は途上機になります。ANA ですね、途上機です。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。